Working now. Let's go ahead and start the game. For now, I'm grabbing some food. All right. Everything loaded properly. Let's go get my good Digimon team. So I found L. The way I'm going to get Alphamon is through Dorugreymon, which is through Dorugreymon. Let's see if I have any data. Going that route.
He's going back to machine room. Yes. Yes. Alright. Sorcerer-mon. I like my high level bunny. And I want him back. I'll get there. Let's keep going. Story buzz, let's go. I'm ready. Sleuth には Sleuth の目的があり、我々を利用しているのは確かだ。同時に私たちも Sleuth を利用しています。兄さんを助け出すために。新世界の創造。それが彼の目的だったか。全ての世界から悲しみをなくす。あいつがしてきたことは何もかもそいつの実現のためだ。これからすることもな。そんなの本当に実現できちゃうわけ？目的がどうあれ、私たちがやるべきことは、スエドが新しい世界の創造を望むならば、私たちの目的、旧世界の崩壊を食い止めることだ。よろしい。では、今なすべきをなすとしよう。I mean, I just came from a save, but I'm saving anyways. Saving is always good.世界がこんな風になっちまうってのか。スエドはどこだ。進みましょう。That thing looks ominous. That really does. Betcha it used to be a Digimon. Now it's a corrupted Digimon. Or Eater.English, please. All right. Done eating.
Hello? Hello? Nani kono oto? That is native digital language, Nokia. Minasan, kiyo tsukete kudasai. Kore wa Yggdrasil 7D6. Shoushin shoumei. Yggdrasil no tanmatsu da. Yggdrasil wa watashi tachi no ibutsu to minashita you da. Mohaya Yggdrasil ni ishi wa zonzai shinai. Koe mo kikoenai.目の前にあるのは我らの行く手を阻む壁、ただのプログラムだ。ふん、ただの壁ね。突破するのみですね。俺も手伝うぜ。リハビリってやつだ。 俺を誰だと思ってやがる。レッツドゥイット。さすが腐ってのレジェンド。柔道の元リーダーというわけですか。この短期間に私のデジモンに匹敵するデジモンを手に入れているなんて。筋金入りのオタクノードです。負けず嫌いにも程があるみたいな。ぶっちゃけ少し引いちゃってますけど。 Wow! Don't call me a nerd, I'm a geek. That's the same thing. Teka, Yuko, omae sonna dakke? Kyara kawatte ne? Yare yare. Kimi tachi wa ichio watashi no shinjita kanousei nan da. Sono atari wo mou sukoshi jikakushite kureta mae. Da-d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 a. いっちょ上がりっけな。みなさん、空を。
あれ全部どこかへ移動して、いえ強制的スエドに誘導されてんだってことは、そっ、よし行こう。でも入り口っていうより、リーダーが侵食しコアへと続く穴を埋まったのだ。あの奥にイグドラシルの子だが、今はイーターの巣窟だ。スエドーの言うマザーイーターもあそこにいる。ユーゴが呼んでる。うん、私たちをずっと待ってるんだね。兄さんにもうすぐ会える。さあ友達を助け出して。今度こそみんな揃って帰りましょう。It is not possible to save right now. Awesome. Do I want to jump off a cliff? Is that what you're asking me, game? Do I want to jump off a cliff? Personally, no, that's quite dangerous. You don't know what's down there, how long that fall is. And honestly, I'm more afraid of the sudden stop at the bottom, because it could quite possibly hurt or kill ya. But because it's a, what we gotta do, I'm going. Diving head first. And we landed into mayhem. There. イグドラシルそのものが完全に取り込まれ、バグ化してしまっていると。そのおかげで、かろうじて抑え込めているわけですが。予定通り、イグドラシルとしての機能を大部分抑え込んでいます。送り返したイーターすべてにゴミデータを送信し続けるプログラムを組み込んである。サシモのイグドラシルの演算機能も一時的であろうとはいえオーバーフロー状態となっていますね。I still don't like you. Never liked you in the beginning. And that has not changed. トロイアの木馬みたいですね。いや、どちらも間違いではありません。実体はグリム童話の大きな株に近いですが、とにかく今のうちにイグドラシルをデバッグしましょう。You shall not pass. Well, I'm gonna make it so I pass. This is actually some good music, too.
develops all around. I don't know, got any other cool looking one. I'll stick with that team. Hey, now I can save. So I couldn't save before I jumped, I could save here. Alright. Oh my god, it missed! One time I'm like, yeah, let's try something different. Huge crystal. But that hurt. Thank you.
close. Not dead yet. This thing is strong. A little bit of HP is like more than just a little bit. The long road. We in the world that never was. What this area kinda reminds me from. Thank you.
It missed. That missed too. Just to keep it interesting. Alright. Intelligence. All right, on chaos one. 59.
Farm one. Was her... Oh, actually, that might have been her tag. It's okay. Yeah, well done. Okay, I gotta get her out. Up a few names. The lower intelligence is fine. All right. I
he's actually got one more evolution in him. Huh. Abilities. Guess I gotta do it the hard way. Her ability. Story. Well, if it is the final battle, this might be the hard battle. Then I wanna Shine Greymon. Rush Gallimon. Yeah, that'll be fun. We'll start with him. Thank you.
どうだ、いけそうか。この状態ではさすがに無理ですよ。だが相当数のイーターによって活動が抑えられ、動きはかなり鈍っていると見える。戦闘能力は未知数だが、未知という意味ではこちらも引けを取らないさ。てか向こうはやる気みてえだぜ。そんじゃやっちゃいますか。兄さんを傷つけないようにしないと。兄をお願いします。私たちの大切な友達をよろしくね。
ちゃん。アラタ、ユコ、それにノキアも。よう、ユーゴ。久しぶり。お兄ちゃん、よかった。聞いてくれ、みんな。このままじゃ、世界という世界が、イーターに食い尽くされてしまう。どういうことだ？僕は、確かにイーターに取り込まれ、囚われていたけど、彼らのネットワークの一部でもあった。その一部の機能として彼らの活動を抑制していたんだ。活動を抑制？そうだ、可能な限り侵食速度を抑えていた。彼らに意思と呼ばれるものはない。情報を蓄え共有し、互いに影響し合うことで統合された一つの意識を作り出し、全ての個体が一つの意識に従い行動している。その統合意識のネットワークを利用して、君は電脳空間のそこここに、仲間たちの前に何度も現れた。イーターを端末代わりにね。でも僕の意思そのものを送信する権限はなかった。せいぜいメモリを断片化してデータとして送り続けることくらいしかできなかった。かなり制限はあったけど、それでもなんとか目的は果たせていたんだ。イーターに取り込まれた人間の精神データもネットワーク内で確保した領域に全て保護してある。ないってことは、ユーゴ君がいなくなったら侵食速度は際限なく加速して、保護していた精神データも全て失われてしまうかもしれない。されどそれこそが進化への条件、新たな世界を創造するための必要条件なのです。 You again. Can you just go rot in a hole somewhere? No one wants you. どんな小さな世界も滅ぶことなど許しません。どんな小さな悲しみも生まれることを許さない。そんな新しい世界の秩序そのものに私はなりたい。ユーゴ君、君はもう十分に苦しみ悲しみました。いや、ユーゴ君を助け出してくれてありがとう。これは君しか、君の能力でしか成し得なかったこと。しかし驚くなかれ、新世界ではそのような奇跡があまねく存在にすべからく降り注ぐ。スエド、今度は私がユーゴ君に代わりと、いえ、私ならば彼らの意識そのものとなり、そしてイグドラシルの万能神がごとき演算機能と、イーターの高次かつ超次元的な情報伝播能力、それらを私の意志のもと刺激し、新世界を創造。
this time? I'm gonna punch you. ご機嫌じゃねえか。スエドを引きずり出せませんか。ああ、なるほど。さすが言うこっち冴えてる。冴えてるっていうか、右。やめておいた方がいい。もともと不安定だったあなたの反電脳体は度重なるイーターとの接触によって急激に劣化しています。先ほどのユーゴ君へのコネクトジャンプであなたは深刻なダメージを負ったはず。そんな、次は接触しただけでデータが晩化崩壊し消滅してしまうでしょう。I'll sacrifice that. Prevent you. それも計算のうちか。これだから大人は信用できねえんだ。おい、やめとけ。無理すんな。だよね。君がここでいなくなっちゃったら、またトラウマイベント大発生ってなもんよ。そんなの、私たち今度こそ立ち直れないかも。っていうか、5人で帰るって約束したし。分かってますか、この野郎。そうですね、その通りです。5人で帰れなきゃミッションフェイルド。失敗とかそういうの私。どうよユーゴ、この女子力のかけらもねえノリついていけるか。ああ、ユーコもノキアもみんな、なんていうか、なんだろう。わかる、わかるぜ、その戸惑う感じ。さすが親友、お前の神経がまともで俺、マジで泣けてくるほど嬉しいんだけど。歪んだものや醜いもの、悲しいものを消し去ることができる。で、どうする？あれ。スエドーが望む新しき世界、それも選択しうる未来の一つだ。彼は全ての世界を救うのだろう。彼の中にイグドラシルの存在と意志を感じる。彼ならばその力と共存し、デジタルワールドを超える全き世界を作り上げるだろう。多くの改変、彼の言う進化を世界に強要することで。しかして私の役目としてはその結末を見守ることもできる。だが君たちはどうだ。君たちはどうしたい。スエドを止めなくては。表現者の作り上げた世界で生きるなんて正直気持ち悪いです。ああ、やってやろうぜ。今の俺たちなら絶対にできる。そうそう、なんとかなるってね、オメガマン。だそうだ。では君はどうする。ジャッジはなされた。人間の子らよ、己が意志に従え。絶対に諦めないから。
僕一人の力ではお前を止めることはできなかった。だが今なら仲間たちがいる。今ならお前を止められる。今だ、みんな。君たちの活躍に終止符を打ってあげましょう。Jinx. Get a data. Actually, I've actually...
Eh, it's faster and stronger. ですけど、マザーイーターの中には…とりあえず、ここに閉じ込めちまうか？根本的な解決にはならないけど…それじゃ、ロイヤルナイツや他のデジモンたちにも手…だな。この巨体を俺たちだけで何とかするなんざ、土台無理な話だぜ。もたらす結果を見届けよう。それがいかなるものであろうと。おやおや、私まで私の忠告を無視してそんな惨めな姿になってまで。まさに骨折り損ですね。新田くんや優子さん、優吾くんとは違う。無駄ですよ。私は見つからない。すべての世界から悲しみが消えないというのなら戻りたくありません。このまま消えます。なぜ君たちが不幸のはびこる世界を選ぶのか理解に苦しみますね。君だってそうです。こんなことをして結局新田君たちを悲しませてしまう。おかしいですよ。全く筋が通らない。私を助け出したところで何が変わるというのです？だ、私の問いに納得のいく回答をいただけますか？それは君のエゴでしかありませんよ。恐ろしいですね。私混乱しています。イグドラシルの演算処理能力をもってしてもそのような回答は導き出せない。いやそうですか、そうでしたか。ピンときました。わかりましたよ。神は祭を投げない。 God does not play dice with you. まさに君たちは祭そのものだったのです。
意志を持つサイコロ相手に賭けなど成立するでしょうか。なるほど、なるほど。このようにして多次元宇宙が生じ、時間軸は無数に分岐する。無駄、無意味、無価値、揺らぎと定義されていたものは所詮観測者の主観に過ぎなかった。理解した、そう認識する単一時点で可能性は統合され、いや、待ってください、待ってください、待ってください。さすがにそれは論理の飛躍ではないでしょうか。 Now you're confusing me. I'm pulling you out and locking you in the brig so you never get out. Never can do your experiments. And show you the true world. One that is full of emotions, but you'll learn.You suffer, happy, everything, all the emotions that make up everyone. Oh, yeah, you can't say, ne? Kimmy, you can't get it. I'm not going to be able to do it.私の新理論を証明する大切なサイコロなのですから。名付けてサイを投げる神の、投げるサイを作る神の存在を導く理論。 Do you think you're funny there? I want to punch you straight through the fucking face. この理論を証明するために私やイーターは消えなければならない。存在があまりにも特異的ですからね。世界に影響する力が強くなりすぎて正しい結果を導き出せません。いや、イーターにおいては本来の役割に戻るだけですが、私たちが作り出した電脳世界に影響を受ける以前のあるべき姿に。そもそも彼らは人間世界やデジタルワールドを含む無数のパラレルワールドを束ねる工人、いわば触れられない、触れてはいけない領域に属する存在です。その高次元で我々には到底想像も及ばない、いわゆる大いなる意志、神々の御業と呼ばれるような壮大でとてつもないシステムの一部に組み込まれている。それが我々の次元において、我々の情報に触れたことで、あのような形態と特質を持って実体化してしまった。後の顛末は核のごとしです。このような作用が偶然か必然か、結論はまさしく神のみぞ。イグドラシルに問いかけてみても、彼の、彼女かもしれませんが、演算処理機能は神の存在を認めておらず、正確にはまだ演算しきれていない状態にあり、回答は得られませんでした。ともあれ、イグドラシルに協力を要請して、私と接続しているイーターを全て初期化します。彼らを各次元から消し去ることはできませんし、またそうする理由もない。君たちの未来に同様の事象が繰り返される可能性は8192の20乗分の1の確率です。1 in 8192 to the 20th power. At least I know it's over a million.
Maybe in the billions? ですが、安心してください。私の計算では、それが起こる頃には、君たちの宇宙は存在していない。なので、君たちは好きなように生きて、死んで、また生まれ。私の理論が正しいことをぜひ証明してください。君に選択権は与えませんよ。では、ごきげんよう。気が向いたならば、またどこかでお会いしましょう。Doing the impossible. お前な、無茶やらかすにも限度ってもんがあんだろ。帰って来られなかったらどうするつもりだったんですか？でも無事でよかった。本当によかった。で、スエドは？いないみたいですね。なんだよそれ。けど、あいつらしいよな。イグドラシルが機能を取り戻し再起動している。デジタル。おいおい、ここにいたらやばい。外に出た方が良さそうですね。うん、妥当な判断だ。よし、移動しよう。大丈夫。懐かしいな。うん、あの時に見たデジタルワールドだ。綺麗。あれはイーターのネットワーク内に保護されていた精神データの数々だ。あれ全部が？ああ、イグドラシルが人間世界へと送り返している。それってエデン症候群が治るってことだよな。治るとは少しいいおことにするかもしれないが、それに類する事象は発現するだろう。君たち人間が奇跡と呼ぶ現象だよ。よくわかんないけど、二人は目を覚ますってことで。奇跡とはそうあるべきだろうな。お兄ちゃん、よかった。なんだこいつ。なにこれ超かわいいんで。その球体がイーターの本来の姿だ。え、にゃー。そうやってデータからデータへ移りながらスキャンし、
情報を高次元のどこかへ送信している。目的は定かではないが、一つ仮説を立ててみた。オーブやセントエルモの火、 UFO の正体とされている発光体は高密度のデジタルウェーブ下で一時的に可視化したイーターなのではないか。プラズマ現象などとされているが、情報を伝播するエネルギー体であるイーターならば、より挙動や性質、目撃談にも沿う。人工では到底制作不可能なミステリーサークルの模様も、彼らのネットワークで使用されている高度な、あるいは低級な表意文字であり、詰まるところ、ストップストップ、おっと、すまない、クレミ京子との別れの時が迫っている。特殊な知識を披露する高揚感をもう一度味わっておきたくてね。いや、それとも君たちとの別れを名残惜しんでいるのか。別れってつそういうわけだ。イグドラシルが速やかに君たちを人間世界へと送り返す。デジタルワールドを完全に復旧させるには異物を取り除く必要があるそうだ。結局バグ扱いかよ。イグドラシルはデジタルワールドを僕たちが訪れる前の状態に戻したいんじゃないか。8年前より以前の状態に。え、以前のって、ちょっと待って、それじゃあひょっとして私たち出会わなかったことになっちゃう？お互いのこと忘れちゃうの？かもしれない。そんなのけど、もしそうなってもまた出会えばいい。なんとかなるよ、きっと。うん、だよね、きっとなんとかなる。っていうか、なんとかする。さて、そろそろ時間のようだ。君たちを送り返し、で、開かれた扉は閉じられる。さらばだ、人間の子らよ。世界はあるべき姿に戻る。静寂合わせのむ混沌たる世界に。それが我々の生きる世界だ。我々の友である君たちが生まれ育った愚かしくも美しい愛すべき世界だ。願わくば君たちの子らと我らが新たな友となる日の訪れんことを。これで事件は解決だ。うん、アグモン、ガブモン、みんなのおかげで私たち強くなれたよ。ありがとう、さようなら。またいつか絶対に会えるよ。じゃあね、みんな。Nope, I can't pause. Son of a... Pokemon, Waymon, Quagamon, Bukamon, Bergermon, Vesmon, Lopmon, Alamon, Agnet, Antrimon, Gankomon, たちの世界からデジモンがいなくなっちまうのかな。そうなったら寂しくなりますね。お兄ちゃん大丈夫だよ、ユウコ。僕の電脳体が肉体に戻ろうとしているみたいだ。それじゃあ、うん、
1年ぶりの生身の体か。重くて窮屈だろうな。安心しな。リハビリいくらでも付き合ってやるからよ。お手柔らかに頼むよ。それじゃ。All's well that ends well, but not really. あれから一週間が経ちました。東京はまるで何事もなかったかのように、今日も人、人、人で溢れ返っています。と言いますか、本当に何もなかったのかもしれません。私たちだけの記憶、それはみんなにとってないものと同じなんだと思います。自称ひよたの新くんが言うには、分岐していた時間軸が合流したのだそうです。いろいろ説明してくれましたが、半分寝ながら聞いていたのでぶっちゃけよく分かってません。でも要するに、私たちの過ごした8年間がまるっと変わってしまった。そのほとんどがなかったことになってしまったのです。この東京は私たちにとって新しい東京です。例えば上城悟、ゆうこっちのお父さん、なんと普通にいます。これには本当にびっくりしました。上城エンタープライズの社長としてバリバリエデンとか運営しちゃってます。ゆうこっちはまだ戸惑っていますが、そのうちお父さんに甘えまくればいいと思います。数年分手加減なしで思いっきり。ついでに岸辺理恵もいたりします。社長秘書だそうです。さらに社長と熱愛中だそうです。近い将来ゆうこっちのお母さんになるかもしれません。頑張れゆうこっち。例えばエデン症候群、新しい東京では8年前に恐ろしいテロ事件が起きて、その事件に巻き込まれた被害者が昏睡状態で眠り続けていたことになっています。みんな1週間前一斉に意識を回復したそうです。ちなみにユーゴくんもそのうちの一人ということで目覚めました。今リハビリに励んでいます。私もお手伝いしてます。回復した理由とか当然みんな知りません。今のところ神様の奇跡説と宇宙人の感傷説が多くだそうです。例えばデジモン、あの子たちに関しては何とも言えません。いると言えばいるし、いないと言えばいないみたいな。デジモンキャプチャーはもう存在しないんだけど、
デジバイスで超流行ってるアプリにデジタルモンスターってのがあって、育成ゲーなんだけどこれが結構ハマっちゃう感じで、そのアプリにアグモンとかガブモンが登場しちゃってるから驚きというか桃の木というかなんというか、これってどういうこと？わけわかんないんですみたいな感じで、もう大人です。My brain is totally broken. 頭パーンです。でも君ならわかるかもしれません。そう、私たちの記憶と変わらない現実もあります。新しい東京にはスウェドー明美はいません。あの人は生まれていないことになっているようです。なんだか少し胸がキュッとしますが、これでよかったんだと自称ひよたの新田くんは言っています。京子さんもいません。探したけどいません。でもクレミ探偵事務所はありました。京子さんがいた痕跡もありました。京子さんはいるのでしょうか。私たちには見つけられないだけ。きっとそうなんだと思います。京子さんを見つけられるのは名探偵の君だけ。きっと絶対そうなんです。だからだからお願い。Okay, break time. Da-da. おい、しけた顔してんなよな。らしくねえっての。てか、本当は俺だってそんな顔がしてんだよ。けど、こいつになんて言われるかさ。わかってる。
分かってるけど、ねえ、お願い。心配すんな、絶対帰ってくるって。医者の話じゃ体はピンピンしてるらしいしよ、絶対大丈夫だ。こい、うん、ほら、こいつアホだからエデンのどっかで幽霊やって浮かれてるとか。Am I? I don't know. Where am I? And where is Kiyoko? どっかの誰かさんみたいに。あれはイーターに囚われていた兄さんの潜在意識の発言で、全くもって不可抗力です。So protective, but yet true. それに、そもそもの原因は私たちにあったのだから、兄さんを責めるのはお門違いです。Hot-headed, huh? He wasn't even referring to that. と言いますか、いつ兄さんが浮かれていました？訂正と謝罪を要求していいレベルのデマゴギーです。うわ、マジレス来たよ。はい。まあ、そっか。自称ひよたの新たくんの言う通りか。ああ、ノキアさんまで兄をポンコツ。おい、どこ行くんだ。エッデン探しに行くの。何にもしないでくよくよしてたら、アグモンやガブモンに笑われちゃうもん。ノキアさん、幽霊やってたらさ、目撃談とかあるかもしれないし、エデン中探せばデータのかけらくらいは落ちてるかもしれないし。あれ、私今電脳探偵っぽくない？そんじゃ聞き込み開始、ついてきなさい、そこのダケメン助手。はあ、助手俺が？ち、しゃあねえ、付き合ってやるが。けどな、はっきり言っとく、俺が電脳探偵でお前が助手だからな、これだけは譲れねえって。おい、聞けよ。This is not over by far. ようやくお目覚めのようだな。君を見つけてからずっと話しかけていたんだが、一向に反応がなくてね。さすがに諦めようかと思っていたところだ。私の声が聞こえているかい？この状況に関して説明が必要だな。君の反電脳体は無理なコネクトジャンプを敢行した結果崩壊し、君が君であるためのデータを無産させてしまった。つまり今の君は君の残骸だ。どんな気分だい？言わずもがなか。君の運命はつくづく想像しいものだ。私もな。数世紀ぶりにイグドラシルの意志を受け動いてみれば、人間になったり探偵をしたり同胞と敵対したり、ずいぶん無茶をする女子も一人いたしね。まったく散々だったよ。I don't know who you're talking about. だが、おかげで実に楽しかった。ありがとう。この言葉を君に伝えておきたくてね。君が目覚めるまで待っていたんだ。なんだ、テレ。君はこれからどうなるのか。先に伝えた通り、君のデータは無産してしまって、もはや私でさえ集めることができない。その状態で
半永久的にこの空間をさまようか、もしくはそうだな、デジタルワールドへ来るというのはどうかな。私の仕事はこれから忙しくなる。イーターはイグドラシルによって初期化され、無害な存在に戻った。だがその正体は未だつまびらかではない。イグドラシルですら検知できない高次元にイーターの本体があるものと私は推測している。それをどうにかして確かめるつもりだ。どうだい、馴染み深い内容の仕事だろ。一緒に来て私の助手として働く気はないかな。冗談さ、そこまで真剣に悩まないでくれたまえ。君の困った様子が見たくなってしまった。私もかなり人間の影響を受けてしまっているようだ。だからこそ君たちの取ったあらゆる行動が理解できる。仲間を救いたい。私もそんな気持ちになっているんだ。いや、私だけでない。見たまえ。私が影響を受けたように、君の仲間となったデジモンたちも少なからず君から影響を受けているんだ。君はほとんどデジタル生命体のような存在だったから、その影響力の大きさも推して知るべしだ。証拠はこのデジモンたちの中に刻まれている。君自身のデータが少しずつね。友情、愛情、絆、思い出、ありていに表現するならばそういったものだ。それらを全て集め、精神データを再構築し、君の体に再インストールしようと思う。前代未聞かつ少々強引だが、我々のやることだ。道理もおとなしく引っ込むさ。 It's unprecedented. A little drastic. For what we want to do, we don't need to adhere to rationality. 私からもわずかながら君のデータを提供しよう。変なデータが混じっていても恨まないでくれよ。 You better not change my taste in coffee.I promise. I don't want that one. 一つだけ心残りがあるとしたら、君に私のコーヒーをご馳走してあげられなくなることだな。では、別れの時だ。私の助手であり、仲間であり、と、さあ、再インストールの開始を、君の未来を、君自身の意志で。決定したまえ。
Yeah, even if I wanted to read all these names and say them out loud, I couldn't keep up. Even if I just did first names. It's going a little bit on the fast side.私はクレミ京子探偵なの。病み上がりでね、なかなか勘が戻らなくて風変わりな飲み方をするのね。いえ、味覚は人それぞれだし、意外と美味しいのかもしれない。機会があったら試してみるわ。邪魔したわね。それじゃ私はこれで。 いきなりでぶしつけだけど、どこかで会ったことはない？すごく大切な何かを忘れてる気がするんだけど。実は今助手を探していてね。よかったらうちで働いてみない？ Alright. Well, that ends that. So, actually, I'll save that new game plus for next week. Yeah, new game plus next week. And it'll probably be on the hacker's memory. If I get the choice. I don't know. I imagine since that's a new game you chose, you should be able to get the choice? Then again, I don't know. Since there's two sides, definitely. So, thank you all for watching. Have a great night. And I will catch y'all probably Tuesday, maybe Monday night, I don't know. But keep an eye out. Tomorrow I won't stream, going out of town, doing stuff. So have fun, enjoy, later.